こんにちは、ジョファスクール校長の松尾雅子です。皆さんおはようございます。今日もよろしくお願いします。本日はですね、こちらお絵かきマンダラアートで脳科学とマンダラアートについてお話ししたいと思います。よろしくお願いします。それでは早速ですが、このカメラをチェンジさせていただきます。平石さん、おはようございます。おはようございます。はい、それではですね、始めたいと思います。脳科学とマンダラアートです。牟田さん、おはようございます。ありがとうございます。あ、村熊先生、おはようございます。おはようございます。今日もよろしくお願いします。はい、それではですね、カメラを変えたいと思います。おはようございます。はい、こちらですね、お絵描きとマンダラアートということで、本日はなぜマンダラアートが脳トレになるのかというお話をしたいと思います。よろしいですか。では次ですね、テキストこちらになりますが、脳科学とアートの関係性について、これはですね、いろんなあのお医者様がですね、研究、科学者とかが研究してくれています。で、こちら、この図を見ていただきたいのですが、これはなんとですね、DS 脳トレゲーム、皆さんご存知でしょうか。この川島隆太先生ですね、川島隆太先生のホームページからお借りしました。で、一番ですね、マンダラアートで鍛えられるのはここです。前頭葉の部分です。ですが、この前頭葉だけではなくて全体が鍛えられるということを今日は、合わせてお話をしたいと思います。どうして脳が鍛えられるかっていうのがですね、ちょっと興味深いですよね。はい、それでは脳の本当に大雑把な構造を3つに分けますと、脳っていうのは大脳と小脳と脳幹に分けられます。そしてこの脳全体の 80% が大脳を占めてるんですね。これは人間が人間であるゆえんなんですが、動物とか小脳が発達してるって言いますよね。人間はなんと重さの 80% 大脳が入ってる。で、この大脳何が、構成要素になってるかというと、まずですね、脳の主に思考判断をして行動する機能を司っているのが前頭葉という部分。この前頭葉って頭のこのおでこのあたりですね、前の方にあります。そして、知覚や感覚を司るのが頭頂葉ですね。この頭頂葉は頭のてっぺんあたりにあります。そして視覚ですね、目で見たものを、感じ取るのは後頭葉といって、目玉ここにあると思うんですが、ずっと奥に入っちゃうんですね。 目で見たもの、ここ見えますか、目で見たものがギュイーンってこう後ろに行って、後頭葉のところで判断がされます。若干の言葉の違いですね、あるんですけど、呼び方がいくつかあるみたいなので、まあ前後横みたいな感じで判断していただいたらいいと思います。そして、聴覚や記憶を司るのが、これが側頭葉ということで、まあ耳の上というか横っちょですね、横っちょにここら辺に側頭葉というのがありますね。はい、この前頭葉、頭頂葉、後頭葉、側頭葉、4つある中で、前頭葉の大部分を占めるのが前頭前野というもので、で、ここは人間が人間らしくあるために最も必要な部分が入っています。で、人間はですね、40歳過ぎたら
この前頭前野の部分、前頭葉がですね、だんだん縮んでくるって言われてます。まあ、分かりやすく言うとですね、血流が悪くなるということなんですね。とどうなるかというと、皆さんご自分のですね、おじいちゃまおばあちゃまとかお父さんお母さんとかで少し感じておられるかもしれないですが、物忘れが増えるというのですね。それからちょっと思考力が落ちる、考えることが苦手になる。だからスマホの使い方とかわからんとかうちの両親も言います。で、若い時はですね、すごくは理解が早かったのが、だんだんもう覚えたり考えたりするのが、まあ、きつくなってくるわけですよね。で、これは意欲の問題だけではなくて、脳の機能の衰えということがあります。そして困ったことに切れやすいっていうの、切れやすいの嫌ですね。まあ、沸点が下がるというか、すぐですね怒りっぽくなる。だから頑固親父でこういつもカッカしてるおじいちゃまとかですね、たまにおられるんですが、それはその方の人間性というよりも脳の衰えから来ているものかもしれないですね。感情的になる、イライラする、そしてやる気の低下、こういうものがですね積もり積もると、脳機能のその衰えによって鬱になったりとか、だってどんどんネガティブになるじゃないですか。やる気がなくなるといろんなことができなくなって、そして自分で落ち込んじゃう。いろんな人間的なトラブルも、人間関係のトラブルも起きますので、負の要素が非常に高いんですよね。そうなると人は落ち込みやすくなるので、ストレスもたまりまして、いろんな困ったことになっちゃうということですね。なのでこの脳の機能、大雑把でいいですので覚えておかれると、今からのお話が頭に入りやすくなると思います。このページまとめますと、脳の、80% が大脳ですよ。で、その、人間が人間で人間らしく生きるために必要な部分が前頭葉ですよ、頭の前の部分ですね、というところを押さえていただいて、じゃあ次に行きましょう。塗り絵やマンダラアートは脳機能をフル活用できますよっていう話です。はい、このカラフルな脳をちょっとご覧になってくださいね。さっき前頭葉って言いましたね。前頭葉のところ、言語の発音とか意思、計画、意欲、いろいろありますね。はい、で、ここを見てください。右側ですね。いいですか。目で見て絵を描きます。その最初の目で見る視覚を使う場合、全体像を把握認識するので後頭葉を使います。目で見たのがぐっとここに来ます。一番奥に行くんですね。はい、で一度私ですね、交通事故というか後ろから追突されてむち打ちになったことがあるんですよ。で、その時にここ首の後ろガンって行ったんですね。その後目がかすむようになりました。一時的に半年間ぐらいですね。ここがやられたんですよね。こう首がこう起きてますので、視覚のところにちょっと影響がありました。だから怖いですよね。脳の損傷気をつけてください。そして、2番目、今までに見てきたもの、色とか形、知識、例えば海を描こう、海はこんな色だったかなとか、お花を描こう、ひまわりってこんな形でこんな色だったよねみたいな知識、それから経験の記憶、こういうものを加えて、人間はあ、ひまわりだから黄色に塗ろうとかですね、オレンジにしようとかいうふうに、まあ人間はスムーズに判断する。この判断するのは側頭葉という横っちょの部分ですね。そして、3番目に、目で見て過去の経験記憶を加えて判断する。それで浮かんだ多くの情報をもとに計画を立てますよね。ここから書こう、何色で塗ろう、
じゃあまず、色鉛筆の箱を蓋を開けてこの色を取り出してっていう感じ、こういう計画立てるのが前頭葉、頭の前の部分、ここですね。そして、ペンを握りますよね。で、手を動かす、これは運動や、運動はこの頭頂葉、頭頂葉じゃない、てっぺんの部分ですねを使います。ということでどうでしょうか。あの簡単な塗り絵でもこれだけの脳をバランスよく使うということなんですね。なので、塗り絵が脳トレになるっていうのは本当に間違いのないこと。そしてただの塗り絵じゃなくってちょっと凝ったもの、例えばマンダラアートですね、こうなるとさらにさらに脳の機能をバランスよく使っていきますよ。はい、では次に行きましょう。医者も認めるアートが持つ力、脳や自律神経に及ぼす効果について見ていきます。はい、こちらの左の図を見てください。これですね、あの薬絵って皆さん聞いたことありますかね。薬絵っていうのは、丸山アレルギークリニックの院長先生でですね、医学博士もされてる丸山、信弘先生だったと思うんですけど、後でちょっと字幕入れておきますね。その先生が、こういう風にですね、一般的な塗り絵左側をやってもらったのと、右側に薬絵塗り絵っていうですね、あのちょっと特殊なものを塗ってもらった時の、まあ、あの治験者の脳機能測定装置でですね、血流を調べたらこれだけの差があったということなんです。上が30代の女性、下が50代の女性、すごいでしょ。右のが断然赤いですよね。赤いというのは非常に血流が良くなってるということです。青より赤の方がぐっと高い、すごく赤くなってます。だからただの塗り絵よりも、あのある条件を備えた塗り絵はさらに脳機能が上がるということです。で、それどういうものかというと、薬絵ってですね、ちょっと皆さん興味あったら調べてもらいたいんですが、曼荼羅のようなものです。要はですね、あのこの先生がいろいろ研究して作られたのが薬絵っていうんですけど、割とですね、バランスの取れた曼荼羅のあのシンメトリーとかですね、繰り返しの模様が多いような、整然とした模様です。あの普通の塗り絵ではない。なので私はこれはですね、曼荼羅アートで十分あの機能が上げられるなというふうに判断して、ここに資料を載せております。はい、じゃあ右側行ってくださいね。はい、これがこの先ほどの研究をされた先生の研究結果なんですけど、ちょっと見えますか。美しいもの、調和を取れたものを見ると、副交感神経が優位になり、これリラックスのもとですよね。リラックスさせてくれる神経、そして脳や自律神経が整い、自然治癒力が上がるということで、このアレルギークリニックの先生なので、丸山先生はですね、アトピーとかも治されるんですよ。で、その薬塗り絵をあの患者さんにやってもらったところ、アトピーがですね、本当に薬が効かなかったぐらい悪かった方がスーッと綺麗になったとかですね、いろんなことを本を読まれたら書いてありますので、ちょっと興味ある方見てくださいね。はい、それから、これ別の先生の話なんですけど、和田教授ですね。私が最初にこの先生の本を読んだで、アートってすごいなと思ったんですけど、この40代からですね、脳の前頭葉は縮み始めると。で、ここにですね、この和田先生は、曼荼羅アートのマインドフルネスというところですね。マインドフルネスというのは、心が、今ここにギュッと集中することを言います。イメージしやすくお話ししますと、ヨガみたいな、ヨガ、それからそうですね、
座禅を組んでる時のですね、瞑想の境地に近いものがあります。で、マンダラートも集中するとですね、あの写経とか座禅を組んでる時みたいな気持ちに気持ちよい無心の状態になりますので、まあ、マインドフルネスの状態が、経験できると思います。で、このマインドフルネスの状態でアートをしますと非常に前頭葉が活性化すると、そしてこれがストレス軽減になります。はい、もっと詳しく知りたい方はですね、こちらに大人の塗り絵、高齢者子どもの医療アート、アートセラピー、マインドフルネス、脳トレ効果についてというブログがありますので、こちらをご覧になってください。これはですね、昨日、オンラインコミュニティのページでテキストを皆さんにお渡ししております。これ無料です。そのテキストを見ていただくと、ここからリンクでポンと飛べるようになっておりますので、ぜひ見てみてください。はい、ということで、アートの持つ力すごいですよね。これをぜひ皆さんに体験していただきたいなと思います。初めての方もですね、書きやすいようにやっていただきたいなと思って、今回は丸だけ書いてみましょう。とても縁起の良い円文様かっこ丸ですね。丸とか習わなくても書けるよっていう方多いと思いますが、丸ってですね、意外と奥が深いんですよ。円はですね、角がなくて縁起が良いということで、これは日本だけではなくて世界中で、縁起の良いものとして、大切にされています。いろんなものが円です。まず角がなくて縁起が良いっていうのが一つ、それからこれ日本ですね、縁は縁につながるからご縁がつながるよっていうことで縁起のいい模様です。それから、まあ、哲学的に完全と統一ということで、もう完璧という意味があるんですね。無限の発展を意味したりします。それから、世界各地で丸を見ると太陽とか満月とかちょっとイメージしやすくないですか。で、これはですね、太陽とか満月は信仰の象徴ですので、神秘的な力を宿す形というふうに見られています。これは世界共通の感じるもの感覚なんですね。それで信仰の象徴としていろんな宗派で使われています。で、皆さん の身近なところで言いますと、魔除けに丸いものが多いっていうの気がつきませんか。魔除けでですね、若飾りが多いんですよ。例えば皆さんご存知のしめ縄ですね。しめ縄はもともと丸かったんです。今モダンしめ縄でいろんな形出てきてますが、もともとの基本は丸。それからクリスマスにドアリースかけますよね。あれも丸、リースは丸です。そしてマンダラ模様とか、あとですね、着物とか帯着られる方わかると思うんですが、衣装っていうのはデザインのことですね。着物帯のデザインも縁起のいいものが好まれますので、これも縁が多いんですね。縁を、ちょっとアレンジしたようなものもたくさんあります。大小の丸を散らした水玉模様はですね、あられと呼ばれたりします。はい。で、あと食べ物に関しては、お正月の鏡餅丸いですよね。それからまんじゅうよくお呼ばれに持って行ったりしますよね。あれも縁起がいいからまんじゅうなんですよ。もともとまんが十とか書きますよね。それからお団子です。お月見にお団子しますよね。で、だいたいこういう丸いもの、まあ、クッキーでもケーキでもだいたい丸が多いんですが、丸いのは縁起がいい、縁起がしいというみんなが共通の意識がありますので、それで円はとっても世界中で愛されてる、丸のない国ってないんじゃないですかね。どの国にも丸はあると思います。さあ、で、今日はですね、ちょっとテーマを設けて丸ばっかり書いてみてください。でも、ただの丸ではなくて、皆さんに工夫していただきたいんですね。はい、では前回のおさらいをちょっといたしますね。
前回の復習はこちら、カードとペンは用意されてますか？カードの四隅に点を打つんでしたね。だいたい外側から5ミリぐらい内側に書きます。ちょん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 って点を打ちます。で、その点をフリーハンドでつなぎます。歪んでも大丈夫です。で、その枠の中を数本の線で区分けします。で、それぞれに好きな模様を入れます。この好きな模様というのは今日はですね、ちょっと丸にチャレンジしてみてください。そして失敗はありませんよって。で、自由に楽しむことが脳の心地よい刺激になりますので、大事なことを皆さんお約束してください。反省をしない、できた自分をいっぱい褒めてください。私天才みたいに思ってもらって全然構わないので、ぜひぜひやった自分を褒めて、そうすると脳の血流もとっても良くなるし、気持ちよい癒しの時間になると思います。マンダラアートをするときはですね、ぜひお気に入りの音楽とお気に入りのドリンクを横に置いて、落ち着いた気持ちでですね、短い時間でも楽しんでください。さて、それではあと7分ありますので、一緒に書いていきましょう。カメラを切り替えますね。はい、お勉強は今日はこれで終わりですので、あとはちょっとお絵かきをしていきましょう。大人の落書きの時間始まります。さっきですね、円を描いてくださいって言いましたけど、そんないきなり言われてもいろんな円は浮かばないよという方のために、まあ、浮かんだ方もどんどん書いていただいていいですが、ちょっとですね、手元をよいしょ、この前スマホがガタッと落ちたので、ちょっと今日はアームに切り替えております。見えますかね？はい、ここで大丈夫ですかね。はい、ではですね、丸、ただの丸でもいいんです。ただの丸綺麗に描きたい時ですね、こう描き始めないで、まず丸をですね、頭の中に浮かべてください。で、その浮かべた丸に沿ってゆっくり呼吸しながら描くと、綺麗な丸が描きやすいと思います。はい、それでは、ここ入りますかね。はい、じゃあ次、丸のアレンジその1、丸描きます。で、描いた延長でぐるぐるぐる好きなように渦巻きをすると、丸もこういうですね、ナルトのような形になります。で、今ぐるぐる渦巻きをしましたが、渦巻きではなくって同心円で描いてもいいですよね。こうするとただの水玉でもなくなります。そして、これいっぱい描いて点を打つとかですね、いろいろアレンジできると思います。はい、ですか。まあ、ここに線を引いたりしてもいいですよね。円のアレンジは無限ですよっていうのを感じてもらえればと思います。さあ、ここ見えますか？こうかな、ここですね。はい、丸書きました。その中にアルファベットの大文字の S を入れてください。そしてこの丸いところに内側にちっちゃい丸を書いたら、これ見たことありませんか？陰陽師の陰陽模様ですね。ここ塗って、ここ塗るとそれっぽくなりますよ。こうやってですね、飛び出したりするじゃないですか。マンダラアートの失敗ありませんよっていうのはこういうのですね。こうやって塗ればいいだけの話なので、ああどうしよう失敗したとか思わないでくださいね。市販の塗り絵だとはみ出したがあるかもしれませんが、マンダラアートはですね、皆さん自分で描いた塗り絵みたいなものなので、どうとでもできます。むしろですね、その失敗を生かすっていう
このこう考えるのがですね、また脳トレにもすごくいいんですよ。で、皆さんカードに書いてあると思いますので、カード自由に書きやすいようにこう動かしてくださいね。で、今私塗ったの一方向に塗ったと思うんですが、こういうふうに塗ると髪が痛みません。こうよく子供とかぐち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 こう同じところをこうすると思うんですが、あれ髪が破れちゃうのでですね、綺麗に塗りたかったら一方向に塗っていくと綺麗です。はい、それでは次、これここ見えますね。はい、じゃあ丸にこういうふうに、スイカをカットしたみたいに入れていくとまた違う円になりますね。さあ、ここ見えますか。よいしょ。上下左右ちょっと印をつけて、それに向かってこう描いて、そしてはい、このような模様を描くこともできると思います。感じでですね、今ちょっとラフに描きましたが、円を描いてくださいって言われても、いろんな円のバリエーションがありますよっていうことを、見ていただけたら幸いです。そして、じゃあここに描いていただくわけですが、まあ、描くときは名刺サイズのですね、カードで四隅に点を打ちました。そしてこれをつなぎます。息を止めずにですね、ゆっくり書いてください。慣れてくるとですね、手が早くなると思いますが、息は止めないように。息を止めると脳に酸素が行きにくくなります。はい、ここから好きなように区切ります。直線でも曲線でも大丈夫です。はい、そして、今書いていただいた、見ていただいたような円でもいいし、皆さんが考えて書いた円でもいいですので、自由にここにいろんな円を書いてみてください。で、一個だけですね、私コツを皆さんにお話ししたいんですが、ただの水玉を例えば描くとするじゃないですか。で、描いた時に背景を黒く塗るとですね、かっこよく見えますよ。描いてみますね。まず大きな円から描きます。壁に接するように大きな円を描きます。そして、大きな円が描けたら、ちょっとペンをひっくり返して細いのに変えますね。細いのに変えて、円も小さく隙間に入るように入れていってください。これが一番簡単な模様じゃないかなと思うんですけど、簡単なのにかっこいいので、毎回入れたくなる、そんな模様です。丸は角がないからですね、とても目にも優しいですよね。癒されると思います。このようにもう描けないっていうぐらい円をいっぱい描いてください。大きい円の隙間を中くらいの丸と小さい丸で埋め尽くします。で、これ以上描けないと思ったら、あと隙間を軽く縫ってください。ゴシゴシしないでトントントンと置く感じですね。トントントンと小さい方の細い方のペンでトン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 、もうギリギリまでちっちゃい円を入れてますので、そんなに塗るところはないと思います。
疲れるように描かない方がいいと思います。私はですね、若干焦点をぼやけさせて描くんです。あの細密画を描く、私は細密画が得意なんですけど、顕微鏡みたいなの使ってるんですかって言われるんですけど、全然肉眼ですし眼鏡もかけないんですよね。ただすごい瞳孔を開いて見るわけではなくて、逆にふわーっと見た方が楽です。なるべく疲れることはしない、体にいいことをしたいからこれをやってるのですね。これで目を悪くしたら意味がないです。さあ、だいぶ埋まってきました。はい、これ着物で、日本古来でいうあられっていう模様なんですけど、まあ、大小の円を散りばめた形、そして背景を黒く塗ることによってちょっとなんかかっこいいシックな感じになりますよね。はい、ここに先ほどのいろんな、円の描き方とかこういうのですね、入れていくと面白いと思います。さあ、それでは今日も30分経ちましたので、今日はこれまでにしておきたいと思います。はい、カメラ動かします。はい、あ、たくさん見ていただいてありがとうございます。阿部さん、マリさん、中村さん、ありがとうございます。はい、ではですね、次回はマンダラアートはなぜ癒しになるのってマインドフルネスについて、お話をしたいと思います。で、これを知るとですね、もっともっとマンダラアートをやるときに、マンダラアート手話こうでしたね、マンダラアートをやるときに、まあ、絵ですね、絵を描く、今手話したんですけど、癒されますので、どうせ描くなら気持ちよく描きたいですよね。脳を活性化させたり、いろんな描き方によってもアプローチの仕方でアートの効果変わってきますので、集中力を高める方法とか、逆に癒される方法、夜描くなら寝つきが良くなるようにする方法、いろいろありますので、そのお話をしたいなと思っております。はい、では今日は、お疲れ様でした。また来週も水曜日の10時にお会いしましょう。ありがとうございました。来週もよろしく。